もうまさにこの道の上で前歯の神経が折れたの。現場北向きに行くさ、空よ空よ、見上げた数だけ思えば。初 YouTube 撮影ですけど、これだ。これは私も初めての…あ、来ましたね。お待たせ。いやいやいや来ましたね。来たね。ちょっと私もこの車は初めてだからさ、うん、でまだ乗ったばっかりだからどんなんかわかんないけど。あ、そうね、まあやりながらね、うん、慣れていけば。いやだからそのはるかをこうやって車に乗せるのは私の運転でね、うん、乗せるのは2回目なんだけど。そうだね、前回も後ろに乗ったのよね。あ、だってなんか後ろに乗る方が慣れてるから。いや私そうなると本当運転手さんなのよ。あ、そう、うん、すごい。だってこの後ろ姿、うん、ベテランドライバーみたいな。いやだからそうなっちゃうからさ、うん、YouTube よ。あ、そうね、 YouTube、まあ、スタートっていうことでね、うん、まずはちょっとお二人でおしゃべりしようっていうことで ね、 そうね、あのドライブがいいんじゃないかっていうので、うん、YouTube 初、まあでも実は初じゃないんだけどね。あ、そうそうそう、チャンネル自体は、うん、実は4年前ぐらい、うん、あるんだよね、うん、その最初の動画がはるかさんのね、そう、けん玉やってるやつね、うん、初っていうことなんで、うん、2人のね出会いまでの思い出の場所を巡ろうと、うん、そうだね、いうことなんですよね、うん、でまずは、うん、はるかが生まれ育った町、うん、ここはどこでしょう。ここは、はい、吉祥寺です。まあ、はるかが生まれ育っての場所なんですけど、うん、どこに行ったらいいですか。ちょっと街巡りましょうか。あ、そうだね。ちょっとあの私が小学校の時とかは、うん、はいはいはい、吉祥寺の駅のそばじゃない、なかったのよ。あ、家が？そう、ちょっと離れて、うん、いとこだ。ということはイコール今もう駅近ですって言ってるようなもんだけどね。まあね、うん、でちょっとそっちの方のさ、子供の頃住んでた方に。ああ、いいじゃない。行ってみていい？いいじゃない。最近そっち行ってないから、うん、すごい懐かしいと思うんだよね。最近そっち行ってないってことはもういい、いいじゃん、もうずっと地元ですってことでいい。そう、うん、もういいよ。だから生まれてからこの町を出たことがないんだよね、はるかは。生まれてか、そうだね、小学校3年生で引っ越してきてからはずっと吉祥寺だね、うん、うわー、もう何年よ。じゃあだから30年以上か。すごいじゃない。すごい、地主みたいな。いや、ほんと。え、でもそれでも、うん、30年住んでても、うん、あの、久々なんだ、今から子供の頃に、うん、あの、久々。へえ。いや、私のその私のドライブの特徴としては、うん、友達によく言われるのはね、うん、とにかくハンドルとの距離が近いっていうのと、確かに近い、うん、やっぱそれは手足のね、うん、自分の距離があるからさ、うん、っていうのと、あと集中するときはさ、うん、話半分ぐらいになるから。そう、やっぱ運転ってやっぱ、うん、集中するんだ。しなきゃさ。そうか、人の命預かってるわけだからね。まあね、でだからこの車も初めてなわけだからさ。そうだね。どう、乗り心地は。いや、いいよ。
後ろはどう？後ろいいよ。なんかこうちょっと、うん、こうギュッとしてる感じがいい。いい意味でだよね。そうそうそう。私肘こう置くとこがあるとやっぱ肘置いちゃうから、うん、どうしたってそのベテランドライバーみたいな風格は出ちゃうわけよ。でもあの運転技術はね、うん、まあ、好きなんだけどドライブは、うん、確かに春菜ってすぐベテランの風格出ちゃうじゃん。いや本当だから最近さその、うん、お仕事とかさせてもらってても、うん、あの久々に会うスタッフさんとかさ、うん、いらっしゃるとうわ風格出たねとか言われない？すごい。え、私は全然言われない。いや、はるかは変わんないんだよな、ずっと。いやいや本当に変わらない。出会った、まあ多少顔色の色は良くなったし、うん、歯も変えたし、うん、目がね、目が優しくなった。あ、そう。昔より、出会った当初より目がやっぱ出会った当初、うん、もっと釣り上がってたもんね。へー。だからそうなる、出会う前まではどういう子供だったのかっていうのはね。うん、そうね。そう。え、もうここら辺はもう知れた道なわけ？ここら辺はね、なんかなんとなくわかるわ、うん、あ、じゃああんまりここら辺はここの、あ、うん、もうちょっと先行ったら、うん、すっごいよく知ってるとこに出るわ。急に？そう。そう、家から、はいはい、そう、前住んでたところから、うん、吉祥寺の駅まで自転車で行ってたの。あ、自転車でどれぐらいだったの？自転車15分ぐらいかな。あ、じゃあそうね、割と距離あるかも。そうそうそう、うん、え、どれぐらい前まで住んでたの？そこはその駅から遠い、でも12年ぐらい前かな。あ、そうか、もうそうか、仕事をしてるもんね、うん、だってうちらが18年目、今18年目か、もうすぐ20年ってこと？本当だね。こわっ。え、芸歴20年ってとんでもなく上って思ってなかった？思ってた。もう話しかけるのも、うん、恐ろしかったよね。だってもう大ベテランの感じじゃん、うん、感覚で言うと。確かに。え、もうすぐそうなるの？これ桜並木なんじゃないの？これ、そう、これ桜並木。あ、ちょっとミニストップになったんだ。ガソリンスタンドだったんだよ。あ、そうそう、同級生のこの実家だったんだ。え、ガソリンスタンドが？そう。いつの同級生？小学校の。へー。同級生。仲良かった？仲良かった。あ、その、え、公園、公園もうずっとフットサルやってた。そうなんですよね。懐かしい。意外とはるかアクティブな子供だったんだよね。大学の時にさ、フットサルチームやってて。大学の時の話？そうだよ。フットサルチームやってて。え、私知らないんじゃない、それ。あ、そう。小学校の時にサッカーね。サッカーやってたでしょ。やってた、やってた。で、うん、その小学校何年間？小学校は3年か4年か。結構やってんじゃん、うん、え、大学の時フットサルチームやってたの？そうそう、まあ、高校の友達とサッカー好きな子同士で、うん、なんかフットサルやろうみたいな感じでやって、うん、6人ぐらいメンバーいたんだけど、うん、大体日曜日の午前中とかが練習時間になってて、うんうん、でももう1人ぐらいしか来てくれなくて、いつも。え、来てくれなくてってことは、はるかが、うん、あの主となってやってたってこと？え、はるかが6人に声かけて、うん、まあ、主っていうとあれだけど、うん、でも一番さ、あの時間があったから。なぜ？ちょっとさ、ちょっともう一個一個の話がなぜの連続なのよ。女の子？みんな、みんな女の子。そんな結構サッカーやってる子いたんだね。そう。
そういて、うん、そうで武蔵野市の大会とかみんなで出たりして、すごい楽しかったのよ。すごいじゃん、うん、成績としては。成績は大人のフットサル大会ってことよね。私の母校ね、ここ。え、ちょっと待って。で小学校か中学校か何なのか教えて。私の母校って言われたけど。あ、中学校。中学校？中学校、そう。あ、で、ちょっとね、懐かしい。ちょっと何？そこの、え、今右手の道あるでしょ。はいはい。あ、行こうか。じゃあそこちょっと入ってくれる？この道ね、行きますよ。そう、ここすごい思い出あるのよ。え、あのさ、うん、ちょっとね、やっぱ思い出めぐ、私はさ、思い出知らないから、うん、早めに、うん、ここ曲がるとか言ってもらっていい？すごい、フットサルの話そんなに広げると思ってなかった。いやいや、広げるでしょ。びっくりしちゃった。こんなアクティブな春か広げないことないでしょ。もうこの辺かな？この辺の、うん、もうまさにこの道の上で、道の上で、小学校の3年生か4年生の時に、うん、道に鉄パイプが落ちてて、この道の上に。そうで、学校の帰り道で、うん、ちょっとその鉄パイプ乗ってみようと思って、うん、乗ったら、うん、めちゃくちゃ転んで、うん、前歯の神経が折れたの。現場、ここが現場。ここなんだ、うん、懐かしい。いや、今直したからさ、うん、笑って喋れるけど、その当時だって、なんで鉄パイプが落ちてたんだろうね。ねえ、なんか工事中だったのかな。うわ、懐かしいかもね。しかもさ、その鉄パイプに、うん、よく乗ろうとしたよね。そうね、だからまあ子供だからさ、うん、頭は悪いっていうか、なんかサーカスの玉乗りみたいな感じで、はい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 、なんかコロコロって乗ったら楽なんじゃないかなと思ったんだよな、一瞬。え、それでずっと帰れると思ったってこと？そう、家まで乗りながら。そう、行けるんじゃないって一瞬なんかひらめいて、あ、それでパンって乗ったらさ、もう一発目って落ちて、もう一発目。うわ、じゃあ前から行ったってことでしょ？前から行って、うん、その時は行ったっていう感じ。あ、まだその、そうか、いたぐらいの感じなんだ。うん、そう。で、転んでから一人で、うん、2、3日後ぐらいから、うん、なんか前歯の色が変わってきたなと思ったの。そんな時差あるんだ。うん、でもなんか親に言ったら怒られるんじゃないかとか思って、うん、あんまり言えなかったの。どうしたのってなるのが、うん、なんか怖い、怖かったんだ。そう、騒ぎになっちゃうと思う。いや、そんなさ、お母さんもそんな大騒ぎする人じゃないでしょ。大丈夫ってなるよ。え、じゃあ、でもさ、うん、色が変わってきたらお母さんだってさすがに聞いてきたでしょ、うん、そうだね、聞かれたかもしれない。え、覚えてない？で、いつ言ったの、お母さんに。いや、あ、言ってないかもね、その転んだとかは。なんかどうしたんだろうねみたいな感じではぐらかしたかもしれない。怒られたくなくて、うん、はぐらかしたんだ。そうそう、まあちょっとネタにしてたじゃない、神経が死んでるんですって、うん、でそれを言ってたらさ、うん、全国の歯医者さんから手紙来たもんね、うん、そうそう、うちで直しませんかって。そうなの、うちなら直せますみたいな。なんか力自慢みたいな手紙がいっぱい来たもん。ていうか気になるんだろうね、やっぱさ、歯医者さんは特にさ、うん、よくこの歯のまま、うん、いるよなって。確かに。だって行きつけ、行きつけじゃない、行きつけって言わないけどさ、歯医者さん通ってる歯医者さんには結構言われてたんだもんね。そうそう、いや、もう本当いつストンって落ちるか分かりませんよみたいな。だからよくドラマとかである、うん、最後の落ち葉1枚みたいなね。
落ちる寸前の一枚みたいな感じだったんだよね、うん、そうそう、本当にいつ抜け落ちるか分かりませんからって言われてて、うん、で私もあのどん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 隙間が出てたり、うん、ちょっと前にその歯だけ移動してるのが分かるわけよ、うんうん、あこれもう本当に抜け落ちようとしてるって思ってたから、うんうん、でちょっといい、えここあこの辺どこ思い出ポイント遅いよね、通り過ぎちゃった、思い出ポイント言うの遅いね、撮った一応撮ったけども、何の思い出、ここは小学校のその本当前歯の神経が死んだ翌年ぐらいに、はい、私サッカーやってたんだけど、うん、サッカーの練習の帰り道に、うん、同じサッカーやってる1個下の男の子がいたのね、うん、で一緒に帰ってて、うん、何人かで、うん、でその子に、うん、前歯が、うん、こう一瞬で、うん、バッて前歯が見えるっていうギャグみたいなのをその男の子に見せたのよ、うん、そしたら、うん、その男の子がめちゃくちゃ笑ってくれて、うん、そのギャグを初めてやったとこなの、そっからできたの、ちょっと今さ、うん、見せてよ、いい、そっからなんだ、やるね、ちょっと私は集中してるから見れてないけど、これ今出たってことね、うん、え、それ小学校の時からやってたんだそう、まあ、それ一回やってめちゃくちゃ受けたっていう記憶があって、うん、それからそんな友達やったりはしなかったけど、嘘でしょ、受けたのに一回しかやらなかったの、うん、でもなんかちょっと前が味しめなかったんだ、うん、なんか前歯を出すとさ、なんかちょっと恥ずかしいっていうのあるじゃん、なんでやったのその子はすごい笑ってくれる子だったから、あ、その子に見せたいなって思ったの、その子はもう何やっても受けるっていうか、はるかがやることに対してすごい笑ってくれるから、うん、何でもやりたかったんだ、その子の前では。そうかもしれない。じゃあ結構明るかったんだよね。そうだね、その頃だね。そんなギャグやるとかさ、その記憶があったから芸人になった時に、うん、あれやってみようと思ったじゃん。そしてここ、え、思い出ポイント、何、今薬局になってるけど、うん、昔スーパーがあって、はいはいはい、で高校生の頃アルバイトしてました。へえ、スーパーの何を、スーパーのレジで、あ、レジ打ちね、してたね、で それがさ初めてのバイトだったんだけど、うん、おうおお、なんかもう本当にその接客とかも絶対向いてないって自分でも分かるぐらい、よくチャレンジしたね、いや本当はあの荷物出したりする裏方希望だったんだけど、うん、そのレジに人が足りないからって言われて、うん、それでレジにやってって言われたんだけど、うん、そしたらもういらっしゃいませとか言うのもめちゃくちゃ恥ずかしくてさ、あんな歯出してギャグやってた子だけど、高校生になってやっぱ思春期になって、うん、やっぱ言いたくないんだね、恥ずかしいんだ、そう、だから本当にすごい声が小さくて、うん、頑張って言うけど、うん、いらっしゃいませって言ってもレジ袋のシャリシャリシャリっていう音より小さい声がよっぽどよから、うん、その店長に呼び出されて、うん、皆さんこれ以上声大きくできなかったら、うん、もうクビにしますよって言われて、なかなかない理由なのよね、うん、だからもう私やばいなと思って、うん、なんとかしなきゃって思って、うん、家でバイト行く前に、うん、ドリカムの嬉し楽し大好きを一曲歌って喉温めてからバイト行ってたのよ、うんそれで出た、それでなんとか許してもらえた、クビにならず、うん、じゃあスーパーのバイト何年ぐらいやったの、それはね、うん、そのさっきのお店は
2年半ぐらいかな。やったね、クビって言われてから結構持ったじゃん、うん、そうそう。ドリカムさん、なんでこうチョイスしたの？もともと好きだったから、うん、なんかテンションも上がるんだよね。嬉しさの次第好き、うん、ね、ちょっと今日もさ、正直ね、うん、この初日に雨で、うん、あんまりこう声もね、もしかしたらザーに負けてるかもしれないから、うん、あ、雨のね、一発歌っとく歌っとく、うん、聞かせてくれる。今日もさ、うん、喉温めてよ。そうね、やっぱりそうだ、めぐに会えたんだ、ずっと探してた人に、いつもこんなに幸せな気持ち持ち続けていられる。あなたがそうだ、あなただったんだ、嬉しい楽しい大好き、やっぱりそうだ、めぐり会えたんだ、嬉しい楽しい大好き大好き。後半だ、出るじゃん。イエーイ、今日調子いいかもすごい出るじゃん。出るね、やっぱ車でちょっとこう、うん、音がこう、こなんていうの、帰ってくるのがいいのかもしれないね。あ、春菜も歌いたかった、いいよいつでも。いい、うん、じゃあまあ2人の2人といえばっていうの歌っちゃうかな。うん、2人といえば早速だけどいいかな。うん、まあ、はるかも知ってたらちょっと入ってきてもらって。うん誰かに呼ばれた気がして少し振り返ってみたけれど、懐かしい、見知らぬやつと目が合ってなぜか笑われた気分になる。あの日話してくれたのはきっと本当の君の夢だった。遠く違う空の下で君は何を見つめてる。おー空よ空よ、見上げた数だけ思えば強く強くひたむきにゆくさ。空よ空よ、見上げた数だけ思えば強く強くひたむきにゆくさ。うん、歌えるもんだね。歌えるね、歌詞も出てくるね。出てくる。これはデカ貴族2、主題歌、主題歌、陣内さんの空よ。いや、これ知ってんのすごいよ。いやいや、もうこれはそのまあはるかがね、うん、結核で入院した時に、うん、デカ貴族が好きっていうことで、うん、まあ、結核って本当にあれなんだよね、限られてんだよ、入れる人が。お見舞いで、そうそう、感染症だからねそのトーンで言う話じゃないんだそうそうそう、感染症だからねないのよ、限られてて、うん、で私はね、うん、入れてもらってたのよね、うん、マスクしてね。そう、すごい、もうとんでもないその鳥インフルエンザ用みたいな、そうそう、マスクして、うん、でその時に、うん、まあ2ヶ月ぐらいか入院してて、うん、まあすることもないでしょうっていうことで、うん、私がそのデカ貴族の DVD をね、うん、持ってったんだよね、プレゼントして。そうそう、くれたよね。そう、病室で見たわ病室でやっぱこう元気になったでしょ、気持ちが、うん、デカ貴族で。そうそう、なったなった、うん、懐かしいなって。で水谷豊さんがね、はるか大好きで、うん、そうなのよ、
憧れの人だもんね。ね、で一時はだ、デカ貴族見てた時は、うん、もう豊さんの部下になりたいっていう気持ちで警察に入ろうって思ってたから。だからはるかはさ、水谷豊さんのことを豊さんって言うんだよね。もうそうなの、ね、相棒の気分っていうか。デカ貴族出てた寺脇康文さんが、はい、うん、なんかそう、水谷豊さんのことを豊さんって呼んでて、おお、その番宣とかで、そうそう、その呼び方にちょっと憧れて影響を。寺脇さんの呼び方なんだ。そうなのよ。うわ懐かしい。ここでね、うん、あいつが誕生しました。あいつって呼んでる。まあ私別人格だと思ってるから。